つもあるから、これでエネルギーを回復しましょう。疲れたね。俺もねちょっといただきます。食べていて回復しようぜ。船が来ました。船に乗ります。詳しく知っています。そこで私たちは彼を任せと呼んでいるんです。彼に任せておけば心配は不要です。